ハンズマン女子。小さい頃ハンズマンでお兄ちゃんと鬼ごっこをして両親に怒られたことのある私横山が今月も担当します。このコーナーは DIY ホームセンターハンズマンで可愛い商品や楽しみ方を女性目線で提案していく企画です。舞台となるのは23万点以上の商品が揃うハンズマン大野城店。今回も案内してくれるのは週3でハンズマンに通うという公認アドバイザーのユミさんです。今回は何を紹介していただけるんですか？はい、もうこのうだるような暑さを乗り切れるように涼やかなアイテムをご紹介したいと思います。というわけで今回はハンズマンが厳選した暑い夏を涼しく過ごせるアイテムをじゃんじゃんご紹介します。夏はお部屋で過ごすことが多くなるので、お部屋にお花とかグリーンがあると癒されると思いませんか？確かに爽やかでいいですよね。そんな時におすすめなのがこちらの花瓶になります。わー、シンプルなものから高級感があるものまで揃ってますね。割れないシリーズ？ガラスじゃないんですか？そうなんです。これはですね、ポリカーボネートっていう素材でできてて割れにくい花瓶になってるんです。これハンマーで叩いても割れないぐらい本当に丈夫な素材になってるんです。あと、とっても軽いんです。持ってみてもいいですか？わっ、わっ軽い。ガラスのものに比べると全然軽いですし、万が一落としたとしても割れにくいってことですよね。はい、そうなんです。そこでこの割れないシリーズの花瓶を使っておしゃれなカラーサンドアートに挑戦。材料はミニ観葉植物とさまざまな色のカラーサンド。難しそうですが意外といい感じにできるんです。まずは花瓶に好きなカラーサンドを少し厚めに敷いていきます。そこにクリアファイルなどを切って作った筒を立てて観葉植物を入れるスペースを作ったら、その周りに好きな色の砂を何層も重ねていきます。いいですね。これ作業中に手が汚れたりもしないから嬉しいですね。土と違ってね、涼しいお部屋の中で子供と一緒に楽しむことできますよ。いいですね。なるほど。筒の中に根腐れ防止剤を入れて観葉植物を植えます。周りを整えてから筒をゆっくり抜けば出来上がりです。なるほど。できました。かわいい。かわいいですね。簡単でおしゃれにできます ね。夏休みの自由研究とかにも良さそうですね。いいかもしれないですね。さて、夏のマストアイテムといえば花火ですが、遊び終わった後のバケツの水やゴミの後始末、手が汚れたりして大変ですよね。そこでおすすめなのが花火固めて捨てよ。花火のゴミをそのまま捨てられる使い捨てのバケツ袋です。使い方は簡単。凝固剤を入れたバケツ袋に水道水を注ぐだけ。およそ2分待つとジェルが出来上がります。燃え終わった花火はそのままジェルに入れれば OK。 全部の花火が終わったらそのままバケツ袋ごと付属のゴミ袋に入れて手もよこさずに燃えるゴミとして捨てることができるんです。これは超便利だよね。海だったりキャンプだったりお出かけ先での花火の後始末もすごく楽ちんにできます。さあ、公園などで見かける子ども用の噴水、お子さんは大好きですよね。それをお家で手軽に楽しめるのがこの噴水マット。水道のホースをマットにつないだら蛇口をひねるだけ。プールのように膨らませたり水をためたりする手間もいらないんです。うわー、これはすごいですね。子どもたちびしょびしょって遊んでますよ。これは盛り上がる。お庭に1個あったらもう近所の人気者間違いなしです。またプールの下に敷くマットもおすすめ。プールの底がふかふかになってさらにプールも傷つかない便利なアイテムです。すごく大事。
さて夏は水を飲む機会が増えますが、その水をより美味しく楽しめるのがこの竹炭スティック。熟練の炭焼き職人がおよそ1ヶ月かけて丁寧に焼き上げた竹炭を一晩水道水につけておくだけ。カルキや塩素などを吸着除去するだけではなく、竹炭に含まれるカルシウム、カリウム、鉄分などのミネラル成分が水に溶け出します。あ、欲しいこれ。すごい数のシャワーヘッド並んでますね。そうなんです。夏ってやっぱり暑いんでシャワーの機会が増えるじゃないですか。そうですね、気になります。今人気のアイテムは毛穴まですっきりしてくれるこのウルトラファインバブルシャワーヘッドです。超微細な気泡が毛穴やシワの奥まで入り込み、肌や頭皮の汚れを優しく洗い流してくれるだけでなく、さらに高い節水効果も期待できる優れものなんです。めちゃめちゃおすすめです。使ってみたいです。今日の特集はハンズマン厳選の夏を涼しく過ごすアイテム。続いては横山さん、はい、こちらのペンご存知ですか？ガラスペンですよね。正解です。本当に最近よく見かけますよ ね。本当に今人気の商品でハンズマンさんでも大好評らしいです。ガラスペンは万年筆などと一緒のインクをペン先につけて文字や絵を描くペン。中には1万円以上もする高価な製品もありますが、ハンズマンのガラスペンは1000円台と比較的リーズナブルな価格です。ちょっと試し書きをさせていただきます。ペン先の溝にたまったインクで文字や絵を描いていきます。意外と滑らかに描けますね。そうなんです。思ってたよりもとっても描きやすくて、紙の質感もしっかり手で感じながら描けるので、いつもの感覚とは全然違いますね。またペン先を洗うだけで様々な色のインクを楽しめるのもガラスペンの魅力。なるほど。一本持っておけば、はい、もういろんな色インクさえ買えば試せるってことですね。はい、そうです。わあ、これ楽しい。これでお手紙書きたいですね。